豊田市の地名の変遷では、現在までの豊田市内での町名、あざ名の変遷を地区別に記す。現行の町名及び市内の地区については、豊田市の町名の一覧を参照。衣市役所の看板を掲げ市政施行を祝う瞬間1951年、西鴨郡衣町に市政が敷かれることによって、衣市として当市は成立した。成立当初は、一家の大技が編成されていた。 また、死生観もない1951年頃には、菓城より山の手が分立している。1959年1月1日の豊田市への解消に際し、1959年中に以下の町名が設置された。以下月別に列挙する。同時に、長江寺、山の手が町名へ移行。同地区は1956年まで西鴨郡、高橋村であった。 衣氏編入後も、当分の間村政治の大技が残っていた。編入当時の大技を以下に記す。豊田市会升から間もない1959年10月より、高橋地区でも町名が設置されている。以下年別に列挙する。同地区は1964年まで壁海軍、上里町であった。豊田市編入後も、当分の間町政治の大技が残っていた。 編入当時の大技を以下に記す。1967年、上里地区で町名が設置された。設置された町名を以下に列挙する。同地区は1965年まで壁海軍、高岡町であった。豊田市編入後も、当分の間調整時の大技が残っていた。編入当時の大技を以下に記す。また1967年には、刈谷市から、 大技東京の一部を編入し、その区域から大技東京が成立している。1968年に高岡地区で町名が設置された。その際に成立した町名を以下に列挙する。ここでは、さなげ地区の地名のほかに1955年、さなげ町に編入された保健地区、医師の地区の地名についても記す。同地区は1967年まで。 西鴨郡さなげ町であった。豊田市編入後も、当分の間調整時の大技が残っていた。編入当時の大技をイカ地区別に記す。1970年から町名が設置されている。イカ地区別に列挙する。すべて1970年に設置。同地区は1970年まで東鴨郡松平町であった。豊田市編入後も、 当分の間調整時の大技が残っていた。編入当時の大技を以下に記す。1973年から松平地区でも町名が設置されている。現在までに成立した町名を以下年別に列挙する。同地区は2005年まで西鴨郡藤岡町であった。豊田市への編入と同時に同町の大技名を継承した町名が設置されている。 同地区は2005年まで西鴨郡小原村であった。豊田市への編入と同時に大技大草は小原町に改称し、それ以外は道村の大技どを継承した町名が設置されている。同地区は2005年まで東鴨郡安スケ町であった。豊田市への編入と同時に町名が設置されている。同地区は2005年まで東鴨郡下山村であった。 豊田市への編入と同時に町名が設置されている。同地区は2005年まで東鴨郡朝日町であった。豊田市への編入と同時に町名が設置されている。同地区は2005年まで東鴨郡稲部町であった。豊田市への編入と同時に町名が設置されている。ありがとうございます。